塗り仏。両目が飛び出して垂れ落ち、漆黒の体で描かれた塗り仏。やはり説明の添えられることのなかった謎の妖怪である。江戸時代には数々の絵師によって描かれ、百回図鑑では魚の尾びれのようなものも見える。百鬼夜行絵巻、十回すごろくなどでは、その尾びれは長い髪の毛のように描かれ、いずれの塗り仏も漆黒の体、垂れ落ちた両目は共通している。石燕の描いたガズ百鬼夜行の塗り仏には、他と違う特徴がいくつか見受けられる。仏壇から身を乗り出し、頭はおかっぱ頭と呼ばれた江戸時代頃に俗世を離れ出家した人や罪人の神として認知された髪型に似ている。手は垂れ落ちた目を指さしているようにも見えるが、ゴーマインを逆さにしたようにも見える。ゴーマインとは、お釈迦様が地を指さし、魔を退ける悪魔降伏の印相であるが、その逆であれば、魔を呼び寄せる恐ろしい印相とも言える。そして、その仏壇の前には、散乱した仏具、数珠と正吾、式身が描かれている。ガズ百鬼夜行が描かれるおよそ100年前に書かれた怪談集、諸国百物語には、この塗り仏によく似た話がある。亡くなった妻の遺言により、遺体の腹綿を取り出して米を詰め、漆で14度塗り固めて、証拠を持たせ、持仏堂に収めて、朝夕念仏を唱えた。その後、新しい妻をめとった夫に、恐ろしいことが起こるのだが、詳しくは今後動画にする予定なのでその際には見てほしい。世間は過去の絵師たちが描いた塗り仏と、この諸国百物語で語られた怪談とを合わせて、この塗り仏を描き上げたのではないだろうか。また、化け物尽くし絵巻では、海坊主として紹介され、その言葉書きによれば、その海坊主は、讃岐の国、香川県志度の裏に現れて、釣り人を喰らい、骨ばかりにしてしまったが、多くの人々が策略を立てて、これを撃ち殺した、などとなっている。真っ黒な坊主頭というところを見れば、海坊主にもよく似た妖怪である。そして明治時代、川鍋暁斎によって描かれた塗り仏は、驚愕のまがまがしさである。明治時代の新聞には、黒坊主という妖怪も現れ、郵便放置新聞第663号の記事によれば、神田福田町の大工の棟梁の家に、毎夜12時頃になると、真っ黒い一人の坊主が現れ、寝ている女房のそばに寄り添って、いやらしげに頬や口などを舐め回した。その後の粘り、生臭いことはこの上ない。女房は毎夜のことに疲れ果てて、親戚の家に泊まりに行くと出てこないが、家に帰ると現れるということが長い間続いた。その後はどうやらいなくなったらしく、今は妖怪も消滅したらしいとある。
黒坊主といえばこんな面白い歌もある。とんちでも有名な一休さんこと禅宗の一休宗純の歌に、襟巻きの暖かそうな黒坊主、こやつが法は天下一なりという歌がある。このこやつ黒坊主とは浄土真宗の宗祖親鸞上人の黒筆で塗られた仏像のことで、一見無礼な一休さんに見えるが、親鸞上人を蔑んで呼称することで自分の宗派全宗に配慮しつつ、他宗の法を天下一と言い切っているのである。一休さんの懐の深さが垣間見えるあっぱれな歌である。親鸞上人の仏像のように木で作られた仏像は漆で塗られることが多く、金色に輝く仏像もその下地には漆が塗られ、時間とともにそれが剥がれ落ちたり、ごま炊きのすすに覆われて漆黒の仏像になることがあるのだ。近年の話題では、オランダの美術館に持ち込まれた中国の仏像の内部に1000年前の即身仏が入っていることが明らかになり、世間を騒がせた。世の平穏を祈りつつ、その言葉通り、その身のまま仏になったのである。ただ、言葉の意味だけを見れば、漆で塗られた仏像も、即身仏の上から塗り重ねられた仏像も、塗り仏とも言えなくもないが、言わずもがな、この妖怪塗り仏とは、相異なる存在である。古来日本では、塗り込めることを呪言の法として用い、もがりと呼ばれた現代でいう通夜の原型の際に、遺体を棺に収めて塗り込めることを土品と言った。この埋葬するまでの長いもがりの間、遺族たちは遺体の朽ち果てる様を見て故人を思い、死を確認し、そして土品し封印したのだという。塗り仏の目玉はそういう様にも見える。死という言葉は今も昔も人々に意味嫌われ、現代でもネットスラングなどに多用されることがあるが、その昔も死ぬ、倒れるなどを意味で言う言葉として、おめでたくなるという隠語が使われていたという。塗り仏の飛び出して垂れ落ちた目と、おめでたくなるという隠語。どこを見ても、塗り仏には死という言葉がつきまとっているように思う。近代の塗り仏の説明では、仏壇の掃除を怠る怠け者を脅かす妖怪であるとか、つくも神の一種などと解釈されることがあるが、これらは石燕のガズ百鬼夜行の絵を参考に解釈したものだと考えられている。一人歩きを始めた塗り仏は、一体どこから来て、どこへ行こうとしているのか。不信心や少子化問題の影響を受けて、仏壇じまいや墓じまいが増えている。この変貌していく世の中で、おめでたくなる塗り仏たちが、百鬼夜行を始める日が来るかもしれない。